女の子です。猟犬ってどっちもなれるん？オスでもメスでも。関係ない。関係ないんですか？これ猟犬のメスやけど、ようやるけん。さあけんこう取ったんよ。もうこれ最後や。これ最後いや、年こっちも年やで。いつまでもか言ってもよかわんやろ。そうですよね。散歩させるのも大変。ようやるけんこのよ。可愛いね。あ、すごい。何してるのって。可愛いね。あれ、箱の中上がるようになった。上がらんか。まだわからん。まあ上がるかもわからん。探し。ごめんね。はい。いるよ。いるよ。ごめんね。それだその初めてやでまだ。あ、本当。今ヨガに歩き出したの。いつ生まれたって。いつ生まれた？28日。5月28日やね。そうか、可愛いな。おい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 。これは銀か。お？これは何？これは富士。富士よ。富士。おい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 。おい。おい。やけんこんなに怒るよ。もうかまんか？もうかまんか？ありがとうございました。ごめんね、ありがとう。かわいい。言わない。